はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。 FF タクティクスチャプター4、首都ミロンドへ向かって、前回の続きからやっていきたいと思います。まあ、ラムザはこのまま進んでいきます。まあ、あとはね、防具を破壊されないことだよね。地下5階、何階まであるの？この前のイベント見る限りはなんか呪文唱えてたからここまでかな。一般兵がいる。魔法系だね。黒魔導士が2、召喚士が2、時魔導士1。待っていたぞ、異端者ラムザよ。これより先には進ません。この地下で永遠の眠りにつくがいい。この修道院がお前の墓標なのだ。これも多分ローファル倒せば終わるよね。ただ距離的に1回で詰めるのは無理だな。ってことはローファルの移動力を見つつ、ゲッオートプロテス、こいつセーブザクイーン持ってる？もしやセーブザクイーン持ってるね。これオートプロテスだから厄介なんだよな。合剣でしょ、合剣3くらいだった気がするんだよね、射程が。例によって1、2、3、4、5。あれ、てか行けないところがあるね。これ回り込んでいかなきゃいけない。直接はいけないわ、ジャンプしないと。ちょっとじゃあこっちの方に回り込んでいく感じで叫ぶを使いながら行くか。ってことは暗黒剣でできれば一発で倒せる火力が欲しいけど、ローファル相手になるとちょっと無理だよな。もう黒魔導士とかヒットポイント少なすぎる。っていうか普通に渡ってきてるし。あとはこいつの兵士とか、いやー 100% 厄介だね。来たな、ある程度の射程には入ってる。え、今召喚士もヘイスト駆け出した。ヘイスト対ヘイストか。召喚士の方が栄翔速度速いし。あれ、これ対象自分になってる、もしかして。ローファルにさえかからなければ、まあどうとでもなるからな。横取るか。じゃあ横取れねえ。いや全然取れねえわ。いやちょっと暗黒剣一発かましとくか。ウェポンバッシュだな。184、武器装備ガード持ってんだ。イーベルブレードってどんくらいなの。176。いやダメだ、やっぱりこれウェポンバッシュでいこう。ヒットポイントは減ってないからバッシュの方でいきます。184、まあ減らしとくだけ減らしといて、こっからは届かない。これは完全にローファルにヘイストだね。こいつ名前なんだった？あ、エステベスか、 X ですかと思った。ヘイストかかったよ。323、絶対語源使ってくるよ。これなんだっけ、どうだよね、クリスタルメールってかリフレクトメールか、装備してんの。まあリフレクトメールだよね。クリスタルメール持ってた気がするからな。最悪着替えを。ただリフレクトメールを破壊されたことにより最大ヒットポイントが減ってるからな。287。アルテマデーモンから攻撃食らったら死ぬし、この感じセリアとレディと戦った時と同じ。お前は人間ではないな。ああ確かに私は人間ではない、人間を超越したものだからな。ボルマルフ様のお力により老いることや無知であり続けることをやめ永遠の命を手に入れた。貴様にはこの喜びが分かるまい。ま、永遠の命って言っても死ぬからね普通に。知りたいか、異端者ラムザよ。
それを知りたければこの私を倒して先へ進むのだな。もっともそれはできぬ相談か。後ろ、よし、後ろは取れる。いや、323葬り去る。オートプロテスがあるとはいえ、よし、オッケー、これ暗黒剣かけといてよかった。リフレクトメールを犠牲にしたけど、これでよかったな。ここで死ぬわけにはいかん。まだ役目が終わっていない。まだこいつ逃げんの。異端者ラムザよ、貴様を地獄に招待してやろう。あ、これあれか、首都ミロンドに行ってこいつは生き返る。フォルオスケムスデバンダゾーダラブドフェロヨみたいな。あ、デジョンじゃん。我にその門を開け、デジョン。このさ、クロマトウシたちどうなんだろうね。残ってる人たち、なんだ、何が起こってるんだって。みんないなくなった。そもそもさ、このクロマトウシとかもう人間じゃないのかな。鎧何残ってたっけ。俺一人だ。さっきの魔導士軍団たちはどうしたんだろうか。時の狭間に取り残されたが、ここは？ようこそ首都ミロンドへ。ここに来たからにはもう地上へ戻ることはできん。その入り口さえ壊してしまえばな。これ何の魔法？見た目ホーリーっぽい。さあ先へ進むがいい。貴様の妹が待っているぞ。アルマ、ちょっと鎧見ないとね。リフレクトメール、あるわ。クリスタルメールも1個ある。ってことは2つ破壊されても、まあまだ一応クリスタルメールに着替えられると。キャビニエールもまあ10しか違わないんだったら大丈夫か。よし、これでいきましょう。特に覚えるもんないよね。だってもう暗黒騎士794あるけど、最大ヒットポイントアップさせてもしょうがないしな。あー、でも どうなんだろう。捨て身、両手持ち、いやでも両手持ちがさっき結局良かったからね。やっぱり両手持ちは必要だ。両手持ちは必要。このまま行きましょう。だって結局さっき一発撃って、で両手持ちがなかったら倒せなかったもんね。やっぱ火力は重要だな。首都ミロンド、次はこいつか。お、侍とか忍者がいる。忍者がちょっと危険だよね。火力は高いからな。神殿騎士クレティアン、そうか、ローファルがやられたのか。ならばここで私が貴様たちを食い止めねばな。ローファルに合わす敵が、顔がないな。行くぞ。こいつ呼び捨てだね、ローファルのこと。ま、後から出てくるからこっちのが偉いのか、クレティアンの方が。すげえ近くにいるな。これこそ一撃で倒せそうな気がするけど。410、何も装備してね。魔法系だからね。フェザーマントとかでも、フェザーマント超強くね。 AEV40 もあんの。どうしよう。配置的には、いや正面で何パーセントか一応見とこう。じゃあ
51か。ウェポンバッシュは437、さよなら。もう倒せるときに倒していきますんで、サクッと。お前の方が弱かったよ、クレティアン。やっぱり騎士系の方が倒しづらいよね。もうみんな見てる、こいつ弱くねみたいな。うぐ、すまないローファルとか言ってるけどさ、この敵どうなるんだろうね。あっちか。ラムザは完全シカトしてるけど、何もくんない。じゃあまたセーブします。このままで全然いいでしょう。そろそろ終わりだよね。失われた聖域、あとボルマルフ倒して、まあちょっと最終ボス倒してっていう感じだから、内容によってどう分けようかねっていう。モンスター系はマジでやばい。あれ、こいつ誰？バルク。あ、またこいついいんじゃん。アンデッド系か。構造、会えて嬉しいぜ。この前は不覚を取ったが、今度はそうはいかねえ。この人をお前の墓場にしてやる。稼いでくるね、尺を。神殿騎士バルクってね、もう銃だからね。結構後ろから来るんだよな。ティアマット系がいるのがすげえ厄介だな。ちょっと見とこう。あ、でもレベル48か。あ、全然大丈夫だ。550とかある。でもヒットポイント高っ。これどうやって向こうまで行く？下から回っていけないとちょっときつくないか。まあいいや、進みながら行こう。で、叫びは使っておく。こいつ絶対銃撃ってくる。こっから撃てる？撃てるね。魔法の銃か。サンダー系になってる。この前なんかブリザード系だったよね、こいつ。ってことは全員殲滅しつつだな。てか、なんでアイテム士が一人いるの？あ、こいつも銃使えるか。アイテム士は銃を装備できるからね。そういう風に合わせてあるのか。燃えた。今度はもうオートポーションは大量に買い込んであるんで。ハイドラ、あ、飛んでるけど、こっちまで来れる。皇帝さんはティアマットだよ。こいつがティアマットか。ヒュドラで、これはダークベヒーモスか。え、どうしよう、ちょっともう一回あれかな。でもなんかランダ2回行動できそうな気がするんだよな。悩みどころだ。ちょっと待ってね、これさ、もしかしたらさ、123ん123でさ、攻撃できるんじゃないか。ちょっとやってみよう。こっちに行く。できなかったら叫ぶ。ブラッドウェポン、ブラッドウェポンはまず入るね。ウェポンバッシュは、あ、ウェポンバッシュも入るわ。イービルブレードは一応入るけど、イービルブレードとか弱えな。ウェポンバッシュが攻撃力高くて使いやすい。ブラッドウェポンはね、ヒットポイント回復できるから、それもまた使いやすい。イービル系が対して、あ、でもこいつそのままどっか行っちゃうか。そうだね、ヒットポイント回復移動持ってんのか。厄介だな。ちょっとここは長期戦になるかな。あそこジャンピングでいけるかな。あんまり幅広くなさそうだもんね。こっちに来たし、
ティアマットは横からか。え、トリプルサンダー、ちょっと今下向いてて射程に、ギャーやべえ、マジ超強いんだけど。3回、あ、でもあれか、範囲をランダムに攻撃するやつか。え、どのくらい範囲やった、いや見てなかったわ。一応ね、108の数珠が耐性上がるんで、全属性に対して。こっちやっぱ最初の方はおびき寄せよ。こちら辺まで来て、で叫んどく。やっぱり一体一体倒していく。向こう側に渡って攻撃しつつモンスターを蹴散らしていく。急がば回れ。こいつには攻撃させとこう。けっ、危ねえ。今度別の使ってきやがった。あちぇ。やっぱりあのティアマット系がほんと危険だったな。多分ランダムだから2回食らわなければ大丈夫だったんだろうけど。ヒュドラ、多分ティアマットが一番危険。でどうする？ちょっとアクティブターンどうやって確認するんだっけ。これか、ラムザ、バルク、ペテネシア、テーネスでラムザ。てかこれ動かなかったらってことでしょ。ちょっと待って、動くからね。すげえ後ろまで行くじゃん。ちょっとここら辺にしとこう。ここで叫ぶ。ブレイサーを外してあるからね今回。ブレイサー分くらいはちょっと叫んでおきたい。プラス3の。バルク、あ、こっち来た。あ、このままバルク狙いでいくか。じゃあで、そんなことやってる間になんか向こう行きそうで。げっ、これ171も食らうの今回。ひで、いや短期決戦でいけるんだったら俺がさ、あそこ飛び越えられるかどうかだよね問題は。ハイドラはこの距離に攻撃してこない。ティアマット、問題はこいつだ。来た、トリプルサンダー。2回食らったら死ぬね。まだ来て食らったこいつマジどうしよう、やべえ、ハマるっぽい。いや、あのティアマット15くらいか、射程的に。あいつマジでなんとかしとかないと。で今回はね、ちょっとゲルミナスブーツを装備させて機動力を上げてあっち側へ行く。まずだってこのままさ、ティアマット攻撃食らいそうだけどな。まあいいや、ちょっとやってみるだけやってみよう。ウェポンバッシュは届かねえから、こいつは無理だよね。ちょっと待って、イービルじゃなくてブラッドウェポンだったら、あ、届かねえわ。ウェポンバッシュだな。じゃあ倒すやつ倒しとこう。トリプルサンダーさえなんとかね、なれば。1ターン目はもしくは飛び越えないで来た方が良かったかな。133ダメージが減ってる。あとはこいつらのね、ドラゴン系の攻撃どれだけ食らうか。結局まだハイドラとか攻撃食らってないからね。げっ、こいつも一緒、もしかしてトリプルフレーム一緒じゃねえかよ。い
いやーマジかよ。2回食らったら死ぬのか。てかこれ全部やっぱりラムダに当たる。いやマジ強えわ。ここマジで考えないとやばい。これで終わりだ。くらえ、きつかった。マジできつかった。いっちゃんきつかった。このマップが本当に、いやーようやくクリアしたよ。そんな俺は死ぬのか。死を超越したはずでは。安らかに眠れ。てかこいつが強かったんじゃなくて周りのヒュドラが強かったね。あっちだな。3万円もうお金とかいらないっしょ。というわけでね、多分画面に出ている以上に死んでるんで、ほんときつかった。多分ね20回以上は死んでるね。本当につらい戦いだった。というわけで多分次くらいが最後になるかな。まあそんなところで、今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。